ある親分の葬式で射殺されそうになった。さあそれではどんな嘘話かお聞かせ願いますか。お願いします。はい、ですね、これは僕19ぐらいの出来事なんですけど、当時その東京から車で約1時間ぐらいの、ね、ある県で、大きい、葬儀が行われたんです。でその大きい葬儀っていうのは誰の葬儀かというと、当時僕の親分が、兄貴分と慕ってた同じ、指定暴力団の二次団体の大幹部の葬儀だったんですけど、亡くなられたその、幹部がいたその組織が関西系の不良とも抗争の最中だったんですよ。だけどやっぱり本当にヤクザギリごとっていうのが一番なん で葬儀はその当然ギリごとの一つなんですけど、うちの親分がやっぱそんだけ世話になった人だから、そういう緊張状態でもちゃんと行くっていうのがやっぱ業界のルールで、で僕らその親分好きって親分を守んなきゃいけない立場だったんで、当時その斎場で銃撃みたいなことも当時やっぱあったんで、だから向こうのその参列者の中に自分とこの当代亡くなったって集まってる人たちは当然持ってるだろうし、駐車場とかでこうそういう緊張があるところに行くんで、親分が安心してそのホテルに立ち寄ったり、安心してそのどっかサービスエリアへ降りて飯食ったりできるかっていうのを先に見なきゃいけないですよ。っていうんで俺らね4人で車で行ったんですよ、その警備で。まあその前日入りしてたんで、一応そのパトロールというか周りを見に行って、まあ別にまあ何もなかったんで、じゃあまあ明日予定通り親分たちがこっち合流して到着して、スムーズに行けるだろうなってことの連絡一本ちゃんと入れて、で近くのホテルに僕らは泊まるんですけど、暇じゃないですか、はっきり言って前日入りしたのはいいけど、普段歌舞伎町でバリバリやってるのにどうしようかなって言ったら、たまたまその地域で売人のような活動をしてる友達がいたんで、後輩がそいつにちょっとその今宿泊先のホテルまで来いと、で最近面白いもんないのっつって、せっかくこっち来てんだからなんか持ってこいよ、よしまぶいのありますよっつって、で何があるんだよっつったら、その今ではもうそのポピュラーというか主流になっちゃってるんですけど、当時珍しかったのは大麻が練り込まれたクッキーがあるんですよ。海外とかであるような、そうそうです、カントリーマームみたいなこういう形状なんですけど、中にその大麻樹脂だったりハシシだったり、他の色の大麻が練り込まれてて、でそのクッキーの状態で流行ってるんだと、じゃそれ持ってこいよっつって、でちょっと試したんですけど、僕はもともとその大麻もやらないんで、ちょっとあんまり体に合わなかったですね。だからちょっとかじって、もうこうやってで、ちょっと寝ちゃって、で翌日起きてすぐにシャワー浴びて、もう東京からこっち向かってるからっつって、すぐに僕らみんなで着替えて、よしている時に腹減ったんで、射程の一人に近くにサブウェイってあのパン屋さんがあったんで、モーニングセットみたいなやつをちょっと買ってこいと、あとアイスコーヒーね、わかりました、バーって持ってきて、でお前らこれ急いで食わないと下手打つからっつって、もう詰め込むぞ、みんなでそのサンドイッチ詰め込んでアイスコーヒーで流して、クッキーがあるんですよ。で俺ら気づかないで、そのサンドイッチクッキーアイスコーヒーでバーって流し込んだところへんで、僕があれっつって買いに行ったやつに、お前これサブウェイのモーニングメニューにクッキー入ってたっけ、ありません、これもしかして昨日のやつ、昨日のやつですって言って、その瞬間ですね、僕ら結構の勢いで食べて飲み込んじゃってたんで、ほんと一かけらちょっとずつ大事にするやつなんですよ、その業界では。急にこうブワーンとこうですね、気持ちよくなってきて、体がふわーっとなってきて、でその瞬間今度ふっと気を抜いたら、こうなんてことないホテルの清掃してるおばちゃんと目が合っただけでもう笑いが止まらなくなっちゃったりして、で足に力が入らなくなってきて、でその時もこうやってあのホテル出る時にみんなでこうお前の靴どっちだ俺のこっちだとかってやってる間に、その靴を誰かが間違えてるの見ただけでもう大したことじゃないのに、おかしくてしょうがなくて、もうゲラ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 みんなで笑って、もう涙流して、お前靴間違えてるよっつってゲラゲラゲラってやってるんですけど、普通に面白くないですもんね、靴間違えて普通に面白くないじゃないですか。だけどもう最高潮に面白くて、ゲラゲラみんなで腹抱えて笑ってたら、あれ今からギリじゃんってことに気づいて、現実に今からギリじゃん、ギリそうそう、しかもかなりその名のある親分の、これ本当これどうしようと、かなり具合悪いから4人行きませんだけに行かないんで、そこはなんとかみんなでこう笑いこらえながら、もう腹くくっていくぞと。でエレベーター乗るんですけど、エレベーターのこの表示こうやってこれを見てるだけで笑っちゃうんですから、もう誰か一人がまず笑ったらもうやばいですよ、一人が地雷踏むともうみんなもう笑っちゃうし、極めつくはエレベーターの中でみんなでこう笑いこらえてまだかまだかってやってるんですけど、誰も押してなかったからずっと進まないそうそうです、もうみんな不安としちゃってるんで、エレベーターの中でずっといるんですよ僕ら。